この番組は高崎市の企画提供でお送りします。毎回高崎市の旬の話題をお送りする高崎もぎたて情報。今回は高崎市タワー美術館で開かれている企画展、斉藤清版画展をご紹介します。斉藤清は福島県の会津出身で、昭和から平成にかけて活躍した日本を代表する版画家の一人です。伝統的な木版技法を用いつつ、曲線と直線を自在に組み合わせたシンプルかつモダンな構図による作品が多く並び、今回の展覧会では戦後から晩年までの半世紀に及ぶ作品群の中から厳選されたおよそ90点が展示紹介されています。こちらの作品は柿の合図38という作品になります。この柿の合図という作品を今まで38作品制作したということになりますので、違う構図で描き続けてきたということになります。柿は福島が北限だと言われるんですけれども、干し柿なんかにしてですね、冬の風物詩だったりするんですね。もう土地のそういう空気を取り込むような作品になってます。こちらは只見川会津柳津にという作品になります。斉藤清は晩年の10年を会津の柳津町というところで過ごします。非常にですね、のどかな風景が広がった町です。でこの作品もですね、川と空をですね、紙の字そのまま使って、広々とした空間を表現しています。こちらは桂京都という作品になります。桂離宮の中から庭を眺めるという構図になっていますが、このような襖と障子を使った構図をですね、随分と試行錯誤して制作したようです。室内の暗がりから明るい外の庭へ、空間の広がりがとてもよくわかる作品になっています。最後に紹介するのはさざ波という作品になります。晩年斉藤清は柳津町で暮らすわけですけれども、野菜とか果物、身近なものをですね、テーマに作品をたくさん制作しています。でこのラディッシュを描いたさざ波もその一つで、面白いような葉っぱをさざ波に見立てて、作品を制作しています。今回の企画展は9月4日日曜日まで開催されています。開館時間は午前10時から午後6時まで。観覧料は一般600円、高校生と大学生が300円、65歳以上と中学生以下は無料です。休館日など詳しい日程については電話またはホームページでご確認ください。なお新型コロナウイルスの感染状況によっては日程などが変更になる場合があります。詳しくは高崎市タワー美術館までお問い合わせください。斉藤清版画展ですが、戦後から平成までの膨大な作品数の中から90点を厳選して今回の展覧会では紹介しております。なかなかご覧になる機会のない作品ばかりですので、どうぞ皆さんでおいでになってください。この番組は高崎市の企画提供でお送りしました。